はい、こんにちは、ジャマです。今回は、ブルーロックプロジェクトワールドチャンピオン動画撮ろうと思います。ということで、累計トレーニング3000万回突破記念無料ガチャ開催しますよということなので、まあ、これからちょっとね、せっかくなんでね、無料ガチャ引かせてもらおうかなと思います。今回引けるやつは、見かけるようなね、ピックアップガチャ今来てるやつですね。あれが1回無料で引けますよという感じですね。まあ、累計のトレーニングがね、3000万回を超えたというキャンペーンなんですが、そのうち俺は何回なんだいっていうと、トレーニングでね、450完了431になってるから、そうですね、431回分は俺ですね。いや、まあこれどうなんだろう。まあそんなもんなのかな。はい、というわけで、早速ね、引いていこうと思います。まあスーパーチャンス来たら追撃しようかなという感じで行ってみましょう。いけ！さあ潔だが、ここから、バロの割り込みなどあるかどうかですね。いけ、なあ、割り込みはない。せめてボールの色が変わってほしいところ、変わらない、破らない。これはちょっとダメそうですね。まあせめて金玉3つっていうところで、メモリーボールがね、少し回収できたのを良しとしようかってところかな。はい、スーパーチャンス等もなかったので、まあ、そしたらちょっと単発でやめておこうか。まあ、ただ165までね、交換ポイントが来てしまったので、あと40連、まあ、35連。どうしよっかな、これ。今、例えば、30連追撃して、33連になるよね。33連。単発2回だったらね、あと60あればね、引けるんだよね。ここまで来ちゃったら、まあ、交換ラインまで引いちゃってもいい気もするんだよ。っていうか、そうしないともったいない気もするんだよね。まあ、とりあえず今回は、まあ、スーパーチャンス来たら追撃でいいやと思ったんですが、まあ、特に来なかったので、まあ、一旦、これでやめておくか。まあね、レオに関してはね、無凸でしか持ってないので、まあせめてね、あの200ポイントまで引くんであれば、途中で1体出てくれれば60にできるんだけどなという話や、まあ55で寸止め食らってるキャラがね、三笘除いても5人いるので、その辺が引き当てられればね、すり抜けでも嬉しいかなとか思ってたりはしたんですが、まあ今回はちょっと収穫なしでしたね。メモリーボールに関しては、才能の原石どもが、1レベル上がりますね、とりあえず。はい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 。80まであと一息と、いったところ。で、才能の原石どもに関しては、とりあえずね、80止めをしてるんですが、まあ、交換しようと思えば一応、10凸までいけるだけのポイントは、今の状態でもね、あったりするので、どうしよっかなというのをちょっと迷ってるとこですね。まあ、原石ども10凸、っていうかね、まあ、80以降も上げれるようにするのもいいんだけど、まあ、こっちはこっちでね、なんて言うんだろう、5個だけ変えとくと、レベル80にするのは楽なんだよ。75から80のところで、ちょうどピースがね、足りなくなるからね。ガチャから出るのが25ピースずつで、30ピースで1回凸が進むので、6回目のところでね、5個足りなくなるっていうのがあって、まあ80とね、75は結構違いが大きいので、まあ80から85で2回必要っていう方が楽だから、そういう意味ではね、5個だけ変えるは本当ありなんだよなと思いながら、ちょっとどこに変えようか、まだ一旦待ってる感じかな。結局ね、原石どもの凸を、まあ、レベル80以上も上げれるようにしたとしても、すぐにはね、レベルアップできる余裕がないので、まあ、だったらね、そのうちまたイベントの SR も3枚目が来ちゃったり、そんなのね、レベル上げてる間にガチャの、まあ、ガチャはね、そんなすぐ来ないと思ってるんだけどね、スペシャルカードに関しては。うん、まあ、その辺もあるので、ちょっと何に交換するかは迷ってるかなっていう感じですね。これが来るタイミング
はね、どうだろう。正月の時はね、8月末ぐらいじゃねえかって予想してたんだけど。まあどうでしょうね。はい、というわけで、まあ今回はね、トレーニングが3000万回の記念の、無料ガチャ引かせてもらいました。ということでね、今回はこれで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょー。